じゃあちょっとキックもらっていいですかね。はいはい、スネアください。はい、ハイハットください。3点でリズムお願いします。フロアタムください。ラックタムの低い方ください。じゃあ、右側全体でもらっていいですかね。じゃあ全体でもらっていいですかね。